よろしくお願いいたします。講演タイトル、大切なものを失ったとき、英知と自信を育む方法。それでは、ダライ・ラマ法王芸家、よろしくお願いいたします。I always prefer to sit more people, just a lone person. I don't like it. いつも一人だけで座っているのはあまり好きではありませんので、周りの者と一緒に座る方が好ましいというか、このようにさせていただきました。The Shinto priest, some special hat. Now me also some special hat. 神道の宮司様もなんか特別なお帽子をかぶっておられるので、私もちょっと特別な帽子をかぶらせていただきたいと思います。This has more practical, strong light prevent. ステージの上にいますときはちょっと照明がすごく眩しいことがありますので、これは実用オンリーの帽子です。チベット語でお話ししましょうか、英語でお話ししましょうかとおっしゃっていますけれども、チベットするか。からさ。Then I think at the beginning I speak Tibetan. じゃあ最初はチベット語で始めさせていただきたいと思います。관계 투쟁에서 내가 다와도 저 방배제를 담배 주는 데서 과담달라 차선로 오불루 제베 담배 되차. 一番最初に今お唱えになられましたのはナーガルジュナがお説きになられました釈尊に対する礼拝芸、慈悲の心に基づいてすべての間違った見解を断つために正しい見解を説き示された釈尊に礼拝いたしますという芸をお唱えになりました。じゃあ벽에 대한 자 차상 고르와 차상 고르해 차상. 야, 다들이 그 일본기 아니 나의 다 주주 신로루기 엔터티 예자 아니 상구다 출로다 아니 뒤쟁기 그게다 웰로스거래 다들 이제 강에 쳐져 아 디디걸이야 몽구치 그게 대종성 애들 지시를 하더라도 지 생명의 제재 다들이지 지부터 달래 교약 제도 다 대한서 살이야다 소도야 엔딩도 스타트부터 하장기 그게 교상구중 아직은 주주 참으라래야 규슈치기 밀 팽기하래 근데 인도산에다 들때 자도에 시작하죠.
そこで、今日は日本の伝統的な宗教の一つである神道の神社の方がいらしていただきまして、そして2011年に起きましたこの大地震、そして大地震によって引き起こされた津波、そして放射能によるさまざまな問題という大変大きな苦しみを味わい、そして体験されてこられた方々を慰めするというようなことのために、私もこの場に招待をいただきまして、皆様方にお目にかかれることができたということを大変恵まれたことだと考えております。そしてそのようにたくさんの困難に直面してこられた皆様方が落胆しておられ、そして恐怖からそういったものから皆さんを守っていただくために今執り行われましたこのような法要を執り行うということによって神道の伝統による神様をお呼びし、そして皆様方にご加護をお祈りするというような行事を執り行うことができたわけです。で、私自身は仏教徒であるわけですけれども、仏教以外のさまざまなすべての宗教に対する心からの尊敬の気持ちを持っております。それはなぜかと言いますと、すべての宗教の教えというものはこの世界に生きておられるすべての方々に何らかの形で役に立っているということから、本当に私は心からすべての宗教に対する敬意を持っているわけです。私は今日この場に来られ、そして皆様とお目にかかれたことを本当に心から嬉しく思っております。신경왕은 신조를 하가는데 야 사카시 자요래. 아니 말하면 자는데 아티 고급들 카카시쇼. 또 들이 계시지. 私は今までに神道の神社を訪れるというような機会を何回か日本でそういった機会に恵まれておられます。しかしこのような神道に基づく非常に大々的な祈願法要にともに呼んでいただけたというのは今回が初めてというか、今回が一番大きな法要だったように思います。즉 사쳐야 드릴겁리야 이니 아주 지난주 되게 된다고 먼구지 투모르샤 다 야하게 즉 산제베 최 나래 즉 아니 즉 추수다 춘부샤 그돌라 냐라 잔장 잔진체 되네 이니 즉 추수샤 아니 즉 양아들의 조각관에 준비체야. 엔 휴대양 식수체야. 듣지 않죠 나한테 나오셔도. そして先ほど執り行われました法要の儀式の進み方を見ておりますと、私は仏教徒ですけれども、仏教に基づいてあるいはインドの中の伝統に基づいて言うならば、まず一番最初に仏様あるいは神様をお呼びするということを行い、そしてその神様にさまざまな清める洗って差し上げる、そういうようなことを差し上げて、そしてまたさまざまな例えば仏教であるならば7つの行というものがありますけれども、礼拝をして、そして供物を捧げ、そして告白懺悔をしてというような7つの修行というものをまず行うわけです。そしてその儀式がすべて執り行われました最後には、最初にお呼びしました神様方にそれぞれのとどまっておられるご住所のところにお帰りいただくというような儀式の流れという意味においては本当によく似ていると思います。특히 지난주는 뭐람자 나로리아 고르 직직부신 고르사디 직야 직 간술이야 로나네 고르 직세 야 너버쟁에 고르 직세 맞어요. 또가 샤송하기 자자가 뒤에 페이지 들이샤 직변 사제비 중나네 아니 직전에 대벨하 직전벨하 직전에 대벨하 사디 아니 enlightened 아니 닝지다니 직전벨하나라 야 너버쟁에 용되게 산디 다워르 가다베 셔다 다워르 셔도 돼.
そこで神様の神という言葉を皆様方はお使いになられるわけですけれども、この神というものの中には2種類の神がおられるように思います。私たちを助けてくださる、守ってくださる神様と、そして害を与えてくる神、この2種類が含まれているように思うわけです。例えば仏教の中でも、仏教では世俗的な世間的なレベルの神様と、そして超世間の出世間の神様、世俗のレベルを超えたレベルにおける神様というこの2種類が存在しているわけです。そこで世間的なレベルを超えた神様というものは、仏様というものは仏教におきましては悟りを得た神様ということになるわけです。しかし世間的なレベルにおける仏様、神様という意味ではの中では、私たちに害を与えてくるような神も含まれているわけです。ですからおそらくそのようなレベルにおいても非常に意味が似ているのではないかと思います。Now I talk on finding strength and confidence in the face of terrible loss. 今日のトピックは大切なものを失った時にそれを支えるためにどのようにして英知と自信を得たらよいかというその方法論についてお話しするということになっています。고블루주기 준비 펑레 아니 저용고 말해야지 펑버스는다 지금 간다 강에 체정에 지금 딱 뒤지기 펑대와 지금 되게 강에 뒤에는 숨숨되는 뒤에 쳐도 말해야지 사실인데 저 강에 체 지르면서 미신나라 봐봐 지금 토그를 삼배 이지디 쉬우게 하신 거래 양걸 하고 그랬잖아도 강에 체배 그돌라 내 강에 세 삼버지 뽑았다 닝도 시작하신 거래 そこでナーガルジュナが説かれているお言葉の中に私たち人間はさまざまな時に苦しみに直面したりあるいはさまざまな困難に直面したりもするわけです。そのような時に苦しい立場に立ったからといって落胆してしまうと私たちはそのような状態から抜け出す希望というものを見つけることができなくなってしまうわけです。そのような時に私たち人間はそういう中で自分に自信を持つことそして自分を信じてきっとこの困難を抜け出すことができるこれを自分が乗り越えられるのだというような自信を持つということこそ私たちがそのような状況から抜け出すことのできる手段唯一の手段となっています。あるディナーラ津波だ実は강에 체대회被災者の方々がたくさん見えていると思いますけれども実際にその被災されてそして津波などの害を実際に遭われた方手を挙げてみていただけますでしょうか。Okay. Not many. Oh yeah, okay. 다들 장소 강에 태도서라 믹스기 장소 동심냠기 そのように実際に被災された方々に対しましては本当に心からその皆様方の慰めたいという気持ちを私自身が持っております。냐만데津波강에 태서 사실 같이 레제 디유버 강에 태딩에 좀아투 건조 미시당도 말에 미슈로시아서 선생님께서 2年前に私はその被災地である石巻市に実際に訪問させていただいているわけです。そして実際に被災された方々にお目にかかりそしてそういった方々とお話をする機会がありました。でそういった方々のお話を伺っていますと私も本当に涙があふれてきたということをよく覚えております。아니, 심수 차네. 심대 체시다나. 아니, 팽 말이스, 여야 말이스. 아니, 심지 뭐지 쉬우 체다나. 아니, 소소다. 지금 강에 괴사 전부 중대로 뒤가라. 내배서 처리하래.
다 강에 채워 거자 시부 충분히 인도잖아요. 학벌도 심수 깨 강에 세야지. 소소 심수 깨 제위는 개심으로 스튜디오를 주죠. そしてその時にその被災者の方々に私がお話ししたことはどういうことかと言いますと、本当に落胆してしまって心配ばかりをしているということは決して皆様方のためになることではないということをお話ししたわけです。そのように不幸な気持ちを抱いたままでいつまでもとどまっているというようなことは、皆様方は十分そういった地震、そして津波、そして放射能というような問題で苦しまれている上にさらに苦しみを加えてしまうようなことにしかなりません。そこで特にそのような状況に立たされた時には、自分自身が自信を持って勇気を振り絞って何としてでも自分の力でこの問題を乗り越えていくのだと、乗り越えていけるのだということをぜひ考えていただきたいということを、その時私は被災者の皆様方にお話をいたしました。I often telling people in different part of the world when I give talk, I often, you see, mentioned German people, Japanese people as an example during Second World War. Immense suffering, immense destruction. However, these two nations rebuilt from ashes of war destruction. So later, these two nations, economically, I think as far as democracy is concerned, so politically, I think become very stable, very strong. So all this achieved with self-confidence. The immense suffering, immense destruction, translate willpower, determination, and based on optimism, look forward. So now, various level, community level, family level, even individual level, some tragic things happen that demoralize and lost hope. That's the real failure. So, in spite of difficulties, tragedy, that difficult tragedy must translate into more determination, willpower, like that. And then I think those people who lost your possessor, your house or many things, and also including some of your relatives or your friends, it is very sad. But if you yourself also, you see, remain sad and day and night, much sort of worry, then your friends or your sort of relatives, suppose who are in heaven with God, when they look you, if you here on the earth, demoralized, really remain hopeless, then these spirit there, I think they also feel very sad. In spite of that tragedy, you see, you keep your determination, your optimism, work hard, and lead your life more truthful, more honest, more compassionate than those your relatives who are in the heaven. Feel very happy. So think that way. そこで、
そのような大変な目に非常に困難な状況に遭われたというような体験をされて来られた方々も決して落胆をし、そして心配ばかりをしているというような状態ではいけないわけなんです。そこで私自身はこの世界中さまざまな国を訪問させていただいているわけなんですけれども、そこで私はいつもそういったすべての国の方々にお話ししていることがあります。それは何かと言いますと、ドイツの方々、そして日本の方々、この2つの国家の方々は第二次世界大戦におきまして本当にひどい苦しみと、そして破壊というものを体験され、そして味わってこられた国の方々であったわけです。しかしながら戦後になりますと、この2つの国の方々は全くの焼け野原の灰の中から新たに素晴らしい近代国家を再建されたという実績を残しておられるわけなんです。ですから後にこのドイツと日本の国では経済的にも、そして民主主義を取り入れているという面におきましても、そして政治的な面でも大変強い安定した近代国家を再建されました。これは本当に素晴らしいことだと思います。そしてこれらの本当に偉大な業績を残されたということは、この2つの国々の国民の方々が個人個人が自信を持って、そして本当に計り知れない苦しみを味わわれ、そして破壊の中から新たなそういったことを成し遂げることができたというのも、自信と、そして強い決意の力、そして楽観的に物事を捉えて前向きに生きていくという態度、このような態度を持っておられたからに他なりません。そこでそのような生き方をしていくならば、たとえどのように本当に悲しむべき悲劇を体験されたとしても、その社会共同体のレベルにおいても、そして家族的なレベルにおいても、そして個人個人のレベルにおいても、そのような大切なものを失われるという悲劇を必ず乗り越えていくことができるということを実証されておられるのではないかと私は思うわけです。ですから本当に非常に困難な状況に直面したとしても、そしてどのような悲劇に直面したとしても、皆様方がもし強い決意の力と、そして勇気と自信を持って前向きに人生を歩んでいってくださるならば、亡くなった人々、そして家を亡くされた人々、家族や友人を亡くされた人々、そのような方々であっても必ずや今からの人生というものを建設的に生きていかれることができると私は思うわけです。もちろんそういった悲劇が起きてしまうというのは非常に悲しいことであるわけです。しかしながら昼も夜も常にそういった悲しみのことばかりを考えて、そして心配しているというような状況では、おそらく亡くなってしまわれた親しい方々、友人、家族、そして愛しい人々も、もしかして彼らはすでに天国に行っているかもしれませんけれども、もし残された皆様方がずっと悲しみを心に維持し続けて生きておられるのをご覧になったならば、きっとそういった亡くなられた方々の気持ちというのも悲しいものになってしまうのではないかと、そのような気がするわけです。ですからたとえどのような悲しい出来事を体験しなければならなくても、そのようなことを乗り越えて生きていくためには、皆様方が持っている強い自信と決意と、そして勤勉さ、そして楽天的なものの考え方、そして真実を語って生きる、そして一人の慈悲深い正直な人間として生きていくということを皆様方ご自身がしていただけるならば、天国に行っておられる皆様方の本当に愛しい方々もきっとそれを見て喜んでくださるのではないかと、私はそのような気がするわけです。Then perhaps I think although not important, but I would like to share with you my own sort of life. At age 16, I lost my freedom. At age 24, I lost my own country. Now, about 54 years, I remain as a refugee. And a lot of work, a lot of difficulties. But we never give up our hope and our sort of steady determination.
So basically, we still on the planet. The humanity are actually our brothers, sisters. So still we are among human brothers, sisters. So therefore, when we really face some difficulties, there are a number of people who really come to help us. So in Japanese, you also have very good tradition. It's this sense of cooperation. Cooperation is So basically, we are, you Japanese, part of the world. You are Japanese, part of the 7 billion human beings. We also feel that way. So there is no sort of, reasons to feel helpless or lonely. There are people who feel lonely. That's their own mental creation. And mental creation, I think mental creation is one way. Mental creation. They themselves distrust others and suspect, and then become lonely. If you think more broadly, 7 billion human beings are your brothers, sisters. So there is no basis of loneliness. So we are social animals. Look, this is the response when some area, some tragic situation happens. Then help, showing concern from the rest of the world. Now, recent decades, that kind of spirit is increasing. So as we, over now 60 years, you see, we always keep hope, optimism. So therefore, I think we eventually, you see, now there are more positive signs there as far as refugees are concerned. We're quite well settled like that. In initial stage, it's some settlement. Of course, the more some kind of jungle area, Tibetan settlement. You see, land allocated, and some almost jungle area. So you see, cutting trees and a lot of things, a lot of work. So sometimes in 6 days, I remember one Tibetan settlement. See, very hot. So when I first visited there, some of them expressed to me, please now, we want to go some other places. This is too hot, so we all will die. Then I told them, we can, because of you see, when very hot day comes, you see, we can because of some facilities, including fan like that, and in daytime should not go outside, and in maybe it's opposite, daytime sleep, nighttime work. So you see, they remain there. Then after 1 year, next year, I again used to visit there. Then I teach them. Oh, so my first visit, they say, if we remain here, we will die. Then I sort of encourage them. And then the next year, when I visit, so I teach them, you're not dead. Still you are alive. Then they are laughing like that. It's the human mind.
sometimes some difficulties, then completely lost their sort of self-confidence and almost give up. So no matter what difficulties, still we are on human beings' land. So work hard. Then, as you see these people, the next year, then eventually now, I think the last year, last year, 그들이 메달을 줘야 돼, 그들이. 가. 그래? 말한다. 10월 말에. January, I think, January. This year I visited there. So quite successful settlement. So no person complaining about hot, about heat. So like, that's one example. See, because of certain difficulties, they almost give up. So they asked me, we should shift some other places. Now this place, if we remain, we all will die. Then eventually, instead of die or disappear the settlement, but very successful settlement. Like that. So everything depends on our mind, our willpower. And of course, right from the beginning, we should look at the situation more realistic way. Then, of course, some unrealistic thinking, it's something different. A realistic way, thinking realistic way, and work realistically, then, see, there's always a possibility to overcome our difficulties. So please think that way. そこで、私は今一つ大して大切なことではないかもしれませんが、皆様方と分かち合いたいなと思うお話を一つさせていただきたいと思います。それは私自身の人生についてのことです。私の人生の中で、私は16歳の時に自由を失いました。そして24歳の時に自分の国を、祖国を失いました。そしてそれから約54年間、私はインドの地において難民としての生活を送ってきたわけなんです。そしてその54年間の中には非常に困難な状況に直面するというようなそういった時代がずっと続いてきたわけです。そしてたくさんのことを非常に一生懸命やってこなければいけないようなこともたくさんありました。しかしそのような中で私は決して諦めるということだけはしませんでした。常に希望を持って諦めずに自分の固い決意と自信を持って頑張るという姿勢を崩すことはなかったわけなんです。つまり基本的にはまずこの地球という惑星の中で私たちは住んでいるわけですけれども、この地球には約70億人の人間たちが住んでいるわけです。そしてその70億人の人間たちは私たち自分自身の兄弟姉妹と言える人々であるわけなんです。ですからもし私たちが困難な状況に直面したりすると、自分以外のたくさんの人が助けの手というものを差し伸べてくれるわけです。日本の方々も本当に被災された後にはそのお互いに協力し合うというような、互いに助け合いというそういった精神を発揮されて、本当にお互いによく助け合ってこられたがゆえに今日まで皆様方が頑張ってこられたのではないかと思うわけなんです。ですから日本というのもこの世界のすべての国々の一部であります。そして70億人の人間の中の日本人は一部であるわけなんです。ですから決してもう絶望してしまい、そしてもうダメだと諦めてしまうような理由はどこにも存在していません。その逆に私たちが絶望感に満ちてしまい、そして他の人を信じることができず不信感や懐疑感などに苛まれてしまうと、その方は孤独感に陥ってしまうということになってしまいます。ですからもっと良き面を見るということ、つまりこの地球上に住んでいる約70億人の人間たちが自分の兄弟姉妹なのだと、人間家族という一つの大きな家族の一員なのだということを考えるならば、決して孤独感に陥るというような必要はないわけなんです。そしてさらに私たち人間は社会生活を営みつつ生きていく類の生き物であるわけです。
そこでたとえ悲劇が起きたとしても、その悲劇が起きた場所の地域の方々をまた別の人たちが来て助けてくれるということがあるわけです。そのようにして協力体制を敷き、そして助け合いの精神を発揮し、そして他の人のことを心から思いやるという気持ちを忘れずに頑張っていくならば、このようなスピリット、精神をますます高めていくならば、必ずやどこかに希望の綱を、絆というものを見出すことができると思うわけです。ですからそのようにして私たち自身もチベット人難民のすべてもそのようにして現在まで私たちは頑張って生きてきたわけなんです。そして常に厭世的にならず楽天的なものの見方をするということも非常に大切なことではないかと思います。そのような背景から私たちチベット人の難民の状況というものも大丈夫な状況に今はなっているということが言えるのではないでしょうか。ごくごくこのインドに難民として亡命してきた最初の時点におきましては、まるでジャングルのような場所を与えてもらって、そういったところにチベット人居住区を立ち上げたわけなんですけれども、非常に偏僻でもう最初から木を倒し切り開いていかなければならないような土地でした。そして1960年代の最初の頃には本当にチベットという涼しい高地から移ってきた私たちにとっては、そういった居住区の中で生きていく人々は本当に暑くてたまらないと、もうこれでは暑くて死んでしまうというような方々が本当にたくさんいたわけなんです。そこでここではとても生きていくことができない、何とかして別の地域に、涼しい地域に移りたいというようなことをコンプレインを出した方々もたくさんいました。そして扇風機のような設備が何としても欲しいとか、そういうことを考えたこともたくさんあったわけなんです。しかしそのような中で暑い昼間には休んで寝て、そして夜に涼しくなったら起きて働くというようにしたり、そのようにして年月を重ねていったわけなんですけれども、その後1年後2年後に私がそういったチベット人の居住区を訪問した時には、もうこのままでは暑くて死んでしまうと言っていたような人々をその時私は非常に勇気づけたわけなんです。励ましたわけなんです。そういった方々がまあまあに大丈夫な状況で元気でいてくれたという状況であり、その時私は皆さんはもう暑くて死んでしまうと言っていたのに死んではいませんよねという冗談を言うと、そのチベット人の人たちも笑っていましたけれども、このように人の心というものは自分の決意と自信に満ちて歩んでいくとき、どのような困難な状況に直面したとしても必ずやそれを乗り越えていくことのできる力を私たちは持っているわけなんです。ですから自信というもの、そして決して諦めないということ、そしてどのような状況でも一生懸命働いてそれを乗り越えようという勇気を持つということ、そのようなことをしていただけるならば、必ずや皆さんもそれを乗り越えていけるのではないかと思います。そして今年の1月にバンダラというところにあるチベット人居住区を私が訪れた時、非常にこの何十年もの間の中におけるそのチベット人居住区の中で一生懸命働いてきた人々の結果というものがある種の成功を収めたと、皆さんが非常にまあまあな状況で落ち着くことができたということもこの目で見ることができました。ですからこれは一つの良い例ではないかと私自身は思うわけです。ですからどのような状況に陥っても決して諦めないということ、楽天的な態度を維持するということ、そのようなことによって私たちは必ずやそれを乗り越えていくことができます。ですから皆様方も全てのことは自分の心の持ち方次第で全てが変わっていくということ、これを理解して自分の中に自信と決意を高めていっていただきたいと思うわけです。そしてもう一つは決して非現実的な考え方をするということではなく、考え方は現実に即した考え方をし、そして現実的な態度で現実的な実践をしていくということによって全ての困難を乗り越えていくことができると思います。I just noticed this is Japanese product. 가서 삐 다 없습니다.
竹製でしょうか、コースターなんですけれども、竹を編んだようなこのカゴのようなきれいな塗りが施してあるコースターなんですけれども、日本の製品だと思いますけれども、本当に素晴らしく作られていますね。So, you see, your tradition, everything, something very 가져다, 가져다 뿌듯하고서야 당도지 않아. 이제 뺏게 하지 못다. ですから皆さん方、日本人の方々が持っていらっしゃる伝統というものの中には、本当に洗練された優れた技術というものも存在しているわけです。本当に素晴らしいと思います。And then also, you see, you have, I think, since my first visit Japan, I think 1960, I think 60, where? 67. 66 or 66, I think 66, I think. See, then I notice, as a result, I express, oh, you, Japan, Japanese. See, the modern technology, modern science, this is highly developed. At the same time, you have very strong sort of the spiritual tradition, including Shintoism and Buddhism. So you have the opportunity to combine material value and spiritual value. I think that's very, very important. Now, modern world need combination. Inner spiritual means inner value. So inner value and material, external sort of value. So these must together. That's very important. So I think your tradition is respect older or elder people and good relation, parent and children. These are basic human nature. Genuine sort of friendship, affection. It's very, very important. So I often telling my Japanese friend, whenever I come here, we always have to go. You have to do that. So that's a very good exercise for this. So, while physically remain like that, mentally also must respect. If you mentally something different and physically do that, hypocrisy, not good. Sometimes I notice some Japanese too much sort of the formality and the smile also. And, artificial, that's not good. 私は初めて日本を訪問させていただいたのは1967年のことでした。そしてその時に私は日本の皆様方にお話ししたことがあるわけなんです。それは何かと言いますと、日本というこの国の中には近代的な科学技術、そして物質的な向上というものが本当に素晴らしく発達した国であるという一面を持っています。しかしながらその反面で非常に強い素晴らしい日本の伝統的な面というものが存在します。それは先進的なレベルにおける価値であり、それが神道であり仏教であり、そのような精神的なレベルにおける皆様の持ってこられた伝統であるわけなんです。この物質的な面というものと、そして伝統的な素晴らしさというものをぜひ結び合わせていくことができたならば、これは本当に大切なことであり、それを結び合わせることによって皆様方は非常に多くのことを成し遂げていけるのではないかということを皆様方にその時にお話ししたことを覚えています。
ですからこのような近代性というものと、そして伝統的な部分というものですけれども、物質的な部分というものはもちろん外面的なレベルにおけるものであり、そして伝統的な部分というのは精神的なレベルのものに関連してきます。ですから日本の方々伝統の中には年配の方々に対する心からの尊敬を表明するというようなこともありますし、非常に素晴らしい親子関係を持っているという部分もあると思います。このようなことは基本的な人間の持っている優れた価値観ではないか、そのように私は感じているわけです。ですからそのようなお互いに対する敬意、そして愛情や思いやりというものを維持し、そしてますます高めていくということが非常に大切なことではないでしょうか。そして日本の友人方の皆さんを見ていますと、非常に礼儀正しくて、どこでも何度でも何度でもお辞儀をするわけです。そのお辞儀をするということはなんか非常にいい運動に、背中の運動になるような気がするわけなんです。もちろんこのことが自然に成し遂げられている、つまり外面的にそのように他の人たちに対する敬意を表明すると同時に、その気持ちを皆様方の心の内面においても同じようにも維持していただきたいと思うわけなんです。心の中ではそのようなことを持たず、単に外面的にお辞儀をしているというだけでは偽善的な人間になってしまうわけなんです。ですからそのようなことを注意していただきたいと思うのと同時に、また一方では日本の方々は非常に形式的な部分というものを尊重されるということから、あまりに依然を正してしかつめ正しく座っておられる、そして笑いがない、そして笑う時には人工的な笑いというようなものはあまり好ましくないのではないでしょうかと思います。Oh, lastly, one of my complaint is Japanese food. When we some lunch party or something, your traditional way, variety, very small, very little. The food is concerned, of course, quality very important, but also quantity very important. So in your case, everything very beautiful, like decoration, not sufficient to fulfill our stomach. This is not only my own sort of experience. One my Italian friend, see, once he told me some delegation from West, they have sort of big lunch party or dinner party. So after that finish, outside they asked, where's restaurant? Where's restaurant? You sit there, still remain hungry. So that's my, I'll say the one kasota. Kasota. Complain. そして最後に一つだけ、些細なコンプレインというか文句を一つ言わせていただくならば、日本食についてのことなんです。日本食というのは非常にいろんな種類のお皿が並んで、楽しいわけなんです。しかしながら量が非常に少ないというのが私のちょっと満足しないところであるわけであり、もちろん質が高いということは非常に大切なことですけれども、量がお腹を満たしてくれるということも大切なことではないかと私は考えています。日本の食べ物は非常にきれいで、まるで飾り物のように美しく目を楽しませてくれるわけなんですけれども、それだけではお腹は満腹にはなりません。そしてこれはおそらく私だけではなく、私の知り合いのイタリア人の友人も同じようなことを言っていました。で、西洋から来た使節団の方々が日本の招待ディナーあるいは招待ランチなどに行かれると、それが終わった途端に皆さんでレストランはどこですかと聞いて、お腹を満たすために次のレストランを探さなければならないというような状況もあるわけなんです。ですから私はちょっとこのことをいつもつい日本に来ると思い出して皆様方にもお話ししています。Thank you very much. ありがとうございます。Now some questions. Question. ではここからは質疑応答のセッションに入りたいと思います。Two microphone, one microphone. マイクを両サイドに準備していただけますでしょうか。I think one microphone here. Oh.
舞台前の両左右にマイクを持った係がいますので、これから質疑応答に入りますが、法王に尋ねたいことがあることや、ある方やお話ししたいことがある方、挙手していただけましたら、こちらの方から指しますので、その方にお話ししていただきたいと思います。Yes? No question? 法王とお話しされた So い one member 方 from here. So those people who have some questions, approach. Come. ですので、質問のあられる方は今ちょっと説明してくださったことと違うんですけれども、両サイドにマイクを用意しますので、そこに出てきて並んでいただきたいと思います。その方が時間が節約できますので、質問のある方はどんどん前に両サイドに出てきて、マイクのあるところに並んでいただきたいんですけれども、よろしいでしょうか。Don't shy. No need formality. 形式的な必要は全くありませんので。One member from here, one here, yes? From here, this side, those people who have some questions, come, approach here. This side, come here. Yes, now start. Yes? いいですか Yes? OK? Yes? はい。インドに移られた時に暑いところでチベットの方々が苦しんでおられた時に法王が確信を持って楽天的に皆様を励ますことができたというその元になったものは何だったのかお伺いしたいです。Main thing is, you should remain honest, truthful. Then, the thing which you want, we must study, investigate whether that aim, how much we can achieve. So, in order to that, research about the goal, and then your method will be, as I mentioned earlier, more realistic approach. So then, and then also in mind, it is very important. Keep hope for the best, but at the same time, prepare for the worst. The main thing is honest, truthful. Then you can carry your work transparently. So that gives me inner strength. So that's main reason. Honest, truthful, that's very, very important. That very much related with sense of concern of well-being of other, not selfish, self-centered attitude. Self-centered attitude is the basis of suspicion, distrust, fear, then loneliness. Open our heart, consider others as him brothers, sisters. And you carry your struggle honestly, compassionately, then you always feel something meaningful. Okay. そこで基本的に Now scientists also now say constant fear, constant anger, hatred is actually eating our immune system. Very bad for our health. Compassionate mind brings inner strength. As a result, calm mind comes. That's very important for our health. Now, this is scientists now saying that, mainly medical scientists.
そこで基本的には自分自身が正直な人間であり真実を語る一人の正直な人間として生きていくということが基本的に必要とされます。そして自分が一体何をしたいのかということを考え、自分が目指しているその目的についてきちんと調べてみるということが必要です。そして自分がその目的を達成するためにどれだけのことができるのかということをよくリサーチをしてみるということが必要になります。そしてそのリサーチに基づいてどのような手段が必要となるかということにつきましては、先ほども申し上げました通り、非常に現実的なものの考え方に基づいた現実的な手段に訴えていかなければなりません。そして自分の心の中では常にその望みというものを失うことなく、そしてそれと同時に最悪の事態にも備えるというものの考え方が必要とされるのではないでしょうか。ですからこの一人の正直な真実を語る人間として生きていくということを皆様方がなさってくださるとき、それは皆様方がどのような仕事をなさっているにしても、その仕事というものが非常に透明感のある嘘偽りのないものとして成し遂げていくことができるようになります。そしてそれによって皆様方の心には内なる力、勇気のようなものが湧いてくるわけなんです。ですからこの一人の正直な真実を語る人間として生きるということは、他の人たちに対する思いやりに根付いていなければなりません。なぜかと言いますと、利己主義的なものの考え方をしていくならば、私たちは心配や不信感やそして孤独感、そして懐疑感、他の人に対する疑いの気持ち、そのようなものを増やしてしまう要素となってしまうわけなんです。そこで皆様方の心を開いて、そして他のすべての人間たちを自分の兄弟姉妹であるというように見なしていくということ、そのような愛と慈悲の心、つまり平たく言うならば他の人たちに対する優しさと思いやりでもって他の人たちを見ると、受け止めるということをしていただきたいと思うわけなんです。そのようにして初めて皆様方は意義ある人生を過ごしていくことができるようになります。そこでこのようなことに関して科学者、特に医療に携わる科学者の方々がおっしゃっていることの中に、私たちが持続的な恐怖感、あるいは怒りや憎しみを自分の心の中に維持していると、それは免疫作用を低下させてしまうということを述べられています。その反対に他の人たちに対する優しさと思いやりを持っている人は、それによって自分の健康面にも大いに役に立ちますし、それによって自分自身の心が非常に穏やかなものになり、そして内なる心の勇気も高められてきます。Next question. Next question. 次のお質問。ありがとうございまし Thank た。端的に質問いたします。法皇様、祈りとは何でしょうか。エネルギーなんでしょうか。Now this is there are differences. Most of the world religions believe Creator. Then at least three ancient Indian traditions, Sankhya philosophy, Sankhya tradition, Jain tradition, Buddhist tradition, no concept of Creator. So then, of course, according to the theistic religion, then pray to God. The non-theistic religion, such as Buddhism, like Heart Sutra, mainly explain the reality. Because our emotion, destructive emotion, very much related or based on ignorance about the reality, ultimate reality. Therefore, you see, it is very, very important to think, analyze reality. So, for example, the Heart Sutra,
ngơi nên sự đi chơi một rồi ngơi đi được ra nè cả đó ngơi nên sự đi chơi được ra nè cha đang cái lo năm đó cái trò ta sẽ bị rít đi sụt xuống rồi thì cái cha rằng cái Buddhist là 지금 말하면 자생이 조조 삼다들이셔. 아니 부처 ධර්ම සංඝයාට 조조 ධර්මස්තු 삼다들이셔. そこでこの祈りということですけれども、この世界の中に存在している主だった宗教は大きく分けて2つに分けることができます。一つは神というこの世の創造主の存在を信じている宗教の人たちです。そのような宗教の人たちは神様に対して祈りを捧げるということをするわけです。しかし無神教と言われる神をというような創造主を受け入れていない宗教の中には3つの宗教が存在します。古代インドにありましたサムキャ学派の中の一派、そしてジャイナ教、そして仏教というこの3つの宗教を信じる人たちが神の存在を受け入れていません。その人たちは全く別のことを信じているわけです。例えば仏教であるならば、皆様方は般若心経をご存知だと思いますけれども、この般若心経の中で出てくる色即是空、空即是色、色無不異空、空不異色という言葉があります。有名な言葉ですので皆さんご存知だと思いますけれども、この言葉は何を言われているかといいますと、現実のありようを説明されているわけなんです。現実といいましても、これは世俗のレベルの現実ではなく、究極的なレベルにおけるすべてのもののありようというものを説明されているわけなんです。つまり仏教の中では現実というものについて考え、現実というものを分析し、その正しい現実のありようを理解するということを教えとしているわけであり、実践者もそのようなことを実践していかなければなりません。そしてそのような現実を正しく理解するというようなことによって、私たちの心の中にあるいわゆる煩悩、破壊的な感情というものはほとんどがその無知の心に根ざしているわけですけれども、その無知の心を晴らすことができるようになるわけなんです。それによって私たちはこの執着や怒りの心という強い表立って生じてくる私たちをかき乱すような悪い感情というものをより減らし、そして断滅するということができるようになります。そしてそのようなことにより私たちは自分自身の概念作用によって誇張されてしまう自分の思い込み、偏見というようなものを取り除くことができるようになるわけです。ですから仏教徒のするべき祈りというのは考えること、リアリティについて、現実について考え分析をすること、これが仏教徒のするべき祈りの心であるわけです。これがいわゆる私たちはブッダと仏法とその僧侶というのは出家者の団体のことを言いますけれども、この仏の教えである仏法というのはそれを実践することを仏教では意味しています。상계비추에 나로 차샤는 시럽도 쪼르도가 그래서 시럽그 초체의 대바 시럽그 초체의 닝지 두소고도 ですから仏教徒の場合には知恵を育むということによって無知を晴らすことができるわけであり、知恵を自分が育んでいくということは何よりも大切なことです。ですから知恵に支えられた信心を育む、知恵に支えられた慈悲の心を育むということをしていきます。Next question. Thank you. Thank you. Next question here. I want to ask two things. First is I am a volunteer. I think Japanese. 日本語でお願いします。会場の方々が分かりませんので。私は東日本大震災の沿岸地域でボランティアをずっと3年間しているものです。で、3年経って今少しずつですが皆さん大変な体験とかも苦しい体験とか、グリフケアを受けていてもいまだにケアできない人たちがたくさんいるのを一ボランティアとして受け止めるのは大変辛い状況になってきました。そのボランティアもまだ活動はしているんですが、その人たちが必要とする態度というか、心構えどういうふうにすればいいかっていうのを私を含め今活動しているボランティアの人たちに教えていただきたいのが一つ。それから宗教家ではないんですけれども
彼らがどういうふうにバランスをとって今後に向けて自信を持ったり活動の志を広げていくためにどういうふうなポイントを押さえていけばいいのかというのをぜひお伺いできればと思います。디쇼레도 써야 되리다. 그래서 개주스 연하니 달미가 찾지게. 개주스 매는 달미가 찾지게. 디섬다 개심으로 봐. これに対しましては偉大な仏教学者であられたシャンティデーバの言葉を今お唱えになりまして、もし何らかのその問題解決する手段があるのならば思い悩む必要はないと。そしてもし何らかの手段方法がないのならば全くどうすることもできないのならばそれをまた同じように思い悩む必要はないというお言葉があります。강 단다 그 로치세 강에 차자세 모투네 그런게 항상 남다 심굴끼리 동것도 때문에 밀팽거다. ですからそのボランティアをなさっている方々も本当に希望というものが全くなくをかける場所というものが全くなくなったというような状態であっても本当に清らかな心の動機に基づいて一生懸命それに対して対処をされていくならば必ずや道が開けてくるのではないでしょうか。キャンシュゴクやロヤグルレユンドキャンスナラ땅에 미지도 나로라 밀 강에 대사지대 아다 강에 채베 그들 땅에 러시아 중 삼바식 따띠기 그럼 시가 한 것도 생나로야 따띠중에 샴페인 주의 미지도 고쇼 삼바식 텐트야. そしてこの質問者の方がいずれこの人生の後半に差し掛かったような時にご自分の人生を思い返していただけるならば多くの方々が困難に直面しておられるような時にそれに対して自分が本当に清らかな心でそれを何とかしようという志でこの一生懸命尽くされたということを思い返すことができた時その利他行という本当に清らかな行いをしてきたということであなたご自身の人生を意義あるものとして感じることがきっとできるに違いないと思うわけです。Thank you. Thank you. Next question. 次の質問の方どうぞ。本当に単純な質問でございます。このように、初めてお目にかかったものでございますけれども、いかにどんな世界に行こうともダライラマ様が今のお姿のままで単純に花を見て単純に物を見て興味を持てるそういうお姿でいられる心というものをちょっとお聞きしたいと思います。Oh, thank you. Since my childhood, I always have curiosity. When small sort of insect come, and also I carry some sort of research or curiosity. Mosquito. I'm wondering whether such sort of small size of their brain, it seems to see no ability to show appreciation. When occasionally I give some blood to mosquito,
So looks, so they're sucking blood, then just fly. No sign of appreciation. So I asked many scientists, many brain specialists, one time in Oxford, many professors, I asked them, what size of brain have the ability to develop the appreciation? Nobody, so far nobody answered. Such a thing, I mean, no direct kasulta. Curiosity. I think that is because of our tradition, the study, Buddhist study. Our tradition is directly come from Nalanda, like Nagarjuna. So they are always use human intelligence, maximum way, through that way transform their emotion. So I also see as a student or follower of that tradition. So investigation, look, what is that? What is that? I just asked him, what are the three, any significance? So he doesn't know. So always is curiosity, like that. It's useful. My hobby. それにつきましては、私は本当に幼い時から非常に好奇心旺盛な子供だったわけなんです。ですから小さい虫についてとか花についてとかどのようなものでも自分が非常に好奇心を持ってその見た対象を調べてみるというようなことをしてきたわけです。そこで一つ私は蚊について、仏教徒ですので、法皇様おっしゃりませんでしたけれども、摂取をするということはしませんので、蚊が飛んできて腕に止まって血を吸う。そうするともちろん殺したりはせずにそれを眺めておられるわけです。つまり蚊に血を吸わせてあげて、しかし蚊の方は血を吸うだけ吸ったらもう飛んでいってしまうわけですね。でそれに対して何のお礼も称賛の気持ちもないと、こういうことに対して好奇心をお持ちになって、今までことあるたびにたくさんの科学者の方々に一体どのレベルの大きさの脳を持った時に人に対する、相手に対する称賛の気持ちを持つことができるのかというような質問を今までオックスフォードであるとの教授連とかそういったすごい科学者の方々にお聞きしてきたわけですけれども、どなたからもお答えをいただいたことはないわけなんです。ただそういったことというのは私自身は大切なことに関係していることではないわけなんですけれども、単にこの好奇心が湧いてくるということでつまらないことでもすぐどうしてかなという気持ちを持つというような性格であったわけなんです。しかしよく考えてみるならば仏教の勉強をするとき、私たちはチベットの伝統ではナーランダー僧院という非常に大きな仏教の繁栄した大学のような大きなお寺があったわけなんですけれども、そこにおられたナーガルジュナも同じことを言っておられますけれども、私たちはその仏教の勉強をするとき、この人間が持って生まれたこの優れた知性というものを最大限に有効的に使って、その仏教の勉強であるさまざまな教えというものを自分が考えて調べていくということをするという伝統を受け継いでいるわけなんです。ですからそのようなことによってそのような勉強の仕方をするということによって自分の心というものにより良き変容をもたらしていくということができるようになります。ですから何でも調べてみる、一体どういう意味があるんだろうと、なぜなんだろうということをような思いを持つということはある意味で非常に役に立つのではないかと思います。で今ここの前にぶら下がっているようなものもこれは一体何の意味があるのかなと思って、向こうに座っていらっしゃる日本に非常に長くいらっしゃるルントクさんにこれはどのような意味があるのですかと聞いてみましたけれども、彼も知りませんでした。Actually, the Nalanda tradition, I think, sincerely follow one Buddha's advice. That is Gelondagam Kyanan. そしてこのナーランダー僧院に引き継がれているこの伝統というのは釈尊ご自身が言われましたお言葉に基づいているわけなんです。それは何かと言いますと、ビクたちよ、
私の教えをあたかも金が純金かどうかを切って焼いてこすって調べてみるように、私の教えもみんなそれぞれが各自の知性を用いてよくよく調べてみる必要がある。それをしなければならないというお言葉を残されているわけなんです。そしてもしそれを調べてみた結果、それが正しくないと判断されたら、自分の言葉であっても信じる必要はないとはっきりと述べられているわけなんです。자, 이제 인도산에 대별로 숨을 하서는 체류 운영도를 잡아채네. 다디 curiosity를 받아 investigate. 시우지 판도도 체류 운영도 계시대. 체류벌리 낭슈식 샘감을 배워가도 시우지 판도 여기. 그래서 낭버슬리 체류에 통해 직다 배는 가서 코스몰로지 직사로. 아니 biology interested 시우지 판도도 physics and including quantum physics very helpful. そこで過去30年余りにわたりまして私は科学者たちとの対話という場をほとんど毎年のように続けてきているわけなんです。それももちろん私の持っている好奇心から出たものです。つまりその好奇心から全ての物事なぜだろうなんでなんだろうと思うことを調べてみる。そして現実のありようというものを科学者たちから学ぶということをずっと続けてきました。このことは本当にさまざまな面において私たちが仏教者が科学者たちの発見している最新の発見に基づいたデータなどを学ぶことというのは本当に役に立っているわけなんです。そしてその一方で私たち科学者の方々も私たち仏教徒の経典の中で述べられている私たちの心意識というようなものの持っているさまざまな機能、そして定義、そういったものは非常に細かいものが説明されているわけなんです。そういったものに対する関心を多くの科学者の方々が仏教の経典に寄せてくださっています。そしてその反対に私たち仏教者もコスモロジー、つまり宇宙学のというようなもの、そしてバイオロジー、そして物理学の分野の中では特に量子力学といった分野においてのことを私たちは学ぶことができるわけであり、そのようなことを繰り返してきた結果として言えることは、そういった科学者のなさっている研究方法と私たち仏教者のしている勉強方法というものは非常に類似したものがたくさんあるということが分かっています。Thank you. Now here. 今日はありがとうございました。私とてもチベットに2回ほど行きましてですね、すごくチベットが好きになりまして、すごくその時高山病ですごく頭痛くて大変な思いもしたんですけども、それでチベット仏教のすごい面白いところで輪廻っていう考えがあってですね、その輪廻っていうことについてお伺いしたいということと、あとその中で、興味を持った本で「死者の書」っていう亡くなった時に読んで聞かせるという本をちょっと読みまして、すごく興味持ったんですけども、人間生きることは大変なので、その輪廻のスパイラルから外れることが大事だっていうことが書いてあったんですが、そのことに意味についてもちょっと教えていただければと思います。だって以前でしゃいじゃうな。この説明をしようと思いますと、多分1週間以上時間がかかると思います。ですから本を読んでちょっと勉強していただきたいと思います。この輪廻のあり方とか非常に説明が長くなります。そこで仏教の経典、サンスクリット語、インドの言葉のサンスクリット語からチベット語に訳されている経典が経典と論書と言われるカテゴリーがありますけれども、合わせて300巻以上あるわけなんです。ですからこれらのテキストをよく読んで勉強するということが非常に大切です。Thank you. 私
法皇様は今日のお話の中で、人は優しさだとか、楽天的であることだとか、寛容であることなどを、教えてくださいました。でもどうしても嫌なことや辛いことや困難が自分の目の前になった、出てきた時に、そういうことはこう頭ですごく理解できていても、どうしても、辛いとか悲しみとか怒りだとか、そういった感情の方が勝ってしまうことがあります。そういった時はどのように、乗り越えていったらいいんでしょうか。자신의 성부 자체는 다한테 계셔버려. 아니 니네 저기 다한테 저주자리 심기다 부수도체니 지금 동해용대야 남자용대야 되다 저기 참제 싫어서도 저리 다 믿음없으면 뒤져버려 전두를 쳐버려 섬나로 그래서 금지 때한테 계셔버려 겁나 아니 지금 가서 우리 심 부수도체야 숙충치 심 로도체야 숙실실도 되게 금지지 사직 시외 연구야 말해 영향을 줘래 투 남배송 나로 투중 그 싫어 섬중 그 싫어 꿈중 그 싫어 정도 そこでまず一つの面から申し上げますならば、こうゆったりした心持ちでいるということが必要になります。そしてもう一つのレベルから言うならば、例えばこう心が非常にこう堅くなになってしまっているような状態の時、さまざまな苦しみがあったり、不安や心配事があったりとかするような時、そういうような時というのはご自分の心の中でその愛や慈悲の心を持ちたいという気持ちと、そしてその逆の気持ちがこう競い合っている、喧嘩しているような状態にあるわけですね。ですからその中でより良い心を勝たせてやるためには、その心に慣れ親しんでいくというプロセスが必要になってくるわけなんです。ですから急にその教えを聞いたからといって、頭で分かったからといってすぐにできることではありません。それはご自分自身の実践を通して慣れていくということによって、自分の体験ですね、自分がその感覚を味わうというレベルで進めていかなければならないわけなんです。で、仏教の教えの中では、まず最初に教えを聞く、そしてその次に聞いた教えについて自分の頭で考える。そして3番目には瞑想ということを通して、瞑想というのはチベット語では自分の心になじませるという意味と全く同じなんですけれども、つまり瞑想というのはそのものの考え方を自分の心の中に染み入らせていく、なじませていくという意味なんですけれども、そのようなプロセスというものをたどっていかないと急にできるということではありません。Thank you. 今日は貴重な講演ありがとうございました。私も先ほどのご質問とちょっと被るところがあるんですけれども、心のですね優しさは私なんか強さの方によりどころがあるんじゃないかというふうに常々考えています。優しい人っていうのは弱い心が弱い人っていうのは、いわゆる自分を偽らざるを得ないと。で偽ってしまうと、心の余裕というものができてこないと。で心の余裕ができないということになると結局他人に対する思いやりの心というのもやはりそこでは生まれてこないんじゃないかということになると、やはり人の心というのは強くあるべき、強いことっていうものがいわゆる優しさを育むものではないかというふうにちょっと常々思うんです。そういうふうな形があります。いわゆる野球選手とかもそういう心ではない、体はトレーニングするんですけれども、そのような心のトレーニング方法というふうなものがあるのであればアドバイスの方をお願いしたいと思いまして、ちょっと質問させていただきます。よろしくお願いいたします。네줄 것도 없는데 걔라 코로나다 영어는 뭐
그래. 레호. 상에 되게 러이 많다. 가다 철도 남지기 싫었어야 돼. 그 로드 토네 지금 닝도께야. 닝도 마셔서 대비나 켜가요래. 종가요래. 어버 지금 뭐이나 좀 전에 지금 뭐이나 닝도께니 탈까야. 다디니 계산가요래. 종가요래. 다 도스네. 개종성다한테 같이 물어봐. 그래서 부양하는 그 태도 푹 개종성다한테. 仏教的に言いますならばこの知恵が非常に大切だというお話をしましたけれども、この心の力、ある意味での心の強さということですけれども、この心の強さを持たないときには持っていないときにはどのような過失が生じるのか、どのような欠点があるのか、そして心の勇気を育んだときどのようないいご利益があるのかというようなことを考えていくということが非常に助けとなります。ですから一時的にどのような過失があり、どのような欠点が良い面があるのか、そして長い目で見たときにもその過失にどういうものがあるのか、そしてそのご利益にどういうものがあるのかということを考えた上で、そういった力を育むための手段を考えていくということが必要となってきます。Okay. Thank you. Next question. こんにちは。私は食べることがすごく好きなので、時々一人で人生の最後に食べる食べ物は何を食べようかなっていうことを空想してちょっと幸せな気分になったりするんですけど、法皇様はもし自分の人生最後に食べる食べ物を選べるとしたら何をお召し上がりになりたいですか？短いお言葉で結構です。よろしくお願いします。辛新聞地。美味しいものを食べたいです。第一年呀，MG第三章完了是那样，也就看看的。しかしながらお医者様がこれは食べてはいけません、これは食べてもいいですよなというような規制がある場合はちょっと別ですけれども。Thank you. Next question. 南三陸という沿岸部に住むものなんですけれども、現地の、周りの皆さんと結構話す機会があるんですけれども、芸家はですね、常々強い決意、自信を持つというふうに何度もおっしゃってましたけれども、周りの人の話では過疎化がどんどん進んで若者がどんどんいなくなっていくということでですね、そういう自信とか強い意志を持てない人が結構多くいらっしゃるんですね。そういう方々にはどういったお声掛けをしたらいいかご教授願えればと思います。よろしくお願いいたします。I think a particular case, I think my answer is I don't know. You have to judge the case to case. Some cases, I think realistic sort of what's the worry. Sometimes unrealistic worry. So you have to judge. それはケースバイケースというかということなので私にも分かりません。ただそのような場合においてそれが非常に現実的なものなのかどうなのか、非現実的なものなのかどうかということを見極めながら進んでいかなければいけないのではないでしょうか。
안다 천 잠을 입에 강보도 되다 먹고 잔다 다 밤에 차서와 다 ngamunga 대기 요새니 우주로 접체 강보 대기 되는 패지 거버쳐야 말이 양 심대체시다 님의 출로 중심 양의 강보도 매우 적어서 심대접대 이로 때리냐면 사토스가 아니야지 지 참로 사토스가한테 강보 사업 대기나 에서 사는 날 왔다이나 신제인의 배 수나미 주중부인에 내 강보도 괜찮으면서 좀 뛰어 그러 삼았을 때 직신급도 가서다 대신도 야도 지금 차도 약속됐지 소소 돼서 내만 걸려이 아무리 걸려이 자주 치료 영역에서 돼야겠다 된대기 가서 그래 철로 된대기 견중용어도 돼야겠다 냐면서 토사치는 얘기를 가려서는 이 내저 디사스터들이 축철철 죽다 딴데 죽 글로벌 워밍 되더네 사실이 인데 마사선에다 견중 살에 다 직사 토설들이야 상등이 뛰어면서 냐만이 들려니 そこで、例えば海のすごく近くに住んでおられた方々というのはほとんどの家がもう崩壊してしまって亡くなってしまわれたと思うわけなんです。しかしながら昔からここに住んでいたのだからといってただその場所というものに執着してそこに何としても居座るというようなことはあまり正しいものの考え方ではないような気がいたします。そのようにしてもちろんですから海のそばというよりはどちらかというと山の方にこう避難するというようなふうにして新しい家を建てていくというような方がより現実的ではないかと思います。そしてもちろん津波などでそういうような思いに遭われた方々も新たにこう山の方に移ってそして農作業に携わるようにするとかやはりこのような話というのは昔から私がアメリカでも他の国々でもしてきたことですけれども海のそばに住んでいてそういった津波などの影響でそのような被害に遭ったということは今では地球温暖化という状況下にもありますのでそういった被害があった場所というのはより危険性が高いわけなんです。ですからそういうところに執着するということではなくやはりそういった危険のより少ない地域に移動するというような方がより賢い考え方ではないかと思います。Thank you. No? こんにちは。法皇様個人への質問なんですけども、人生を生きる人生を生きる中での楽しみは何ですかね。はい。当然能被结论是吧？哎办哪人的我那常那个看望就是，他不是罗马记住说是不是 student， 所以这里的这个上当这个什么拿了夸啥的这类人的，修就是拿了搞出来样的去，能就跟他说的，像我绿旗泡泡汤，明年请我出事。 신왜 아니 유신다. 가스다. 이런 게 시가 있나. 즉 베스나 즉 시우지 소화해 먹고도 그렇지 루지 보고야 다야. 미네 심어 주야. 미네 심어 줘. 그래서 루지 보고 던디 고마래 보고 다야스야.私は仏教の一人の僧侶であるわけなんです。ですからその立場からお話しさせていただくならばこのナーランダ僧院において非常にたくさんの優れた学僧たちがおられたわけなんですけれどもそういった方々の教えを学んできたという意味において私は自身がそういった素晴らしい学僧の方々の弟子であるということを考えてその考えることによって新たな理解というものが
育まれてくる時、仏教に関してということですけれども、新たな理解が生じてくる時、本当に心からの喜びというかが湧いてくるわけなんです。ですから非常に楽しい時はこう体の中ではこう鳥肌が立つというような言い方が言い習わしがありますけれども、そのような感じです。맨날 저주기선 싸움당 지거로지 가서리 냠냠을 저백해도 쉬우지 들리기도 봐. 쌈나로 김나 쉬우지기도 봐. 다가는 신 동력이 따라고 싸움당 주잖아요. 즉 바로 싸울래 주잖아요. 쉬우지 쌈나 즉 김나리기도 봐. 이 차이 김나서 말이 메시 싸움도 하고 요도 되기도 봐. そこで仏教の中ではこの菩提心について考える、菩提心をできるだけ育むということと空の理解を育むということが非常に重要とされる2つの実践であるわけなんですけれども、この菩提心について考えて、そして考えて瞑想してそういうことを続けていった時に、ある時その一つの体験としてその菩提心を味わうという感覚を得た時、そのような時はもう非常にこう嬉しいというか喜ばしい喜びというようなものが湧いてくるわけなんです。それと全く同じように空という深遠なる仏教の教えですけれども、それについてもやはり何度も考えて瞑想してそのような実践をしながら新たな理解というものがこう芽生えてきた時に感じるその喜びと楽しみというそういう感覚というものは得も入れない素晴らしいものがあります。ですからそのようなこの喜びというか楽しみというかこの本当に嬉しい幸福感というものは一時的なものだけではなく、この私自身の人生全体を変えてしまうほどの大きな力を持っています。Daily mindful meditation or prayer about 5 hours. So mainly thinking about infinite altruism and real understanding about ultimate reality or deeper reality. Very, very helpful. Very helpful. So mainly morning thinking. That really is of immense help. Rest of the day, you see, your whole attitude becomes something different. Result, more inner peace and also self-confidence. 私は毎日こうやはり瞑想をし、そして祈りを捧げるということをするわけなんですけれども、その中で悟りに至る5つの道について考えたりするわけですが、その中で特に利他に対する他の人たちを心から慈しむ心について考える、つまり先ほど申し上げた菩提心ということですけれども、それについて考えたり、あるいはこの究極的な現実のありよう、すべてのもののありようについて考える、これが先ほど申し上げました空の理解ということに結びついてきますけれども、この2つについて非常にこう心を何度も何度もこの毎日毎日繰り返して考えていくということにおいて、何らかの新たな理解が生じてくるとき、それは本当に私自身の心をより高めていき、そしてよりよく変えていくために大きな貢献をしてくれます。本当に役に立つことです。ですから毎朝必ず私は起きた後にこの修行をしているわけなんですけれども、これは本当に驚くべき偉大な大きな力があるわけなんです。でそれによって私自身のそれを瞑想する人自身のということですけれども、その人自身の態度そのものをもう完璧に変えてしまうくらいの偉大な力を持っているものであり、本当に役に立つことだと思います。でそのようなことをしていくと、本当の意味で自分自身の心を本当に根こそぎ変えることができて、そして偉大な決意の心と自信を築いていくことということに結びついていきます。Now last only four questions now. あと4つだけ質問を受けたいと思います。震災後、放射能で百姓ができなくなって、放射能の測定の全ての命が全うしてほしいと思って放射能の測定のことを始めてやってますけれど、最近自分のやってることが本当に正しいのか、これが真理なのか、本当に必要とされてることなのかっていうのがすごく不安になったり確信を持てなくなったりすることがあるんですけど、
それが本当に正しいかのことか、どうやれば分かるか、どうやって確信を持ってばいいかってことがすごい最近不安っていうか、どうしたら自分から起こってくるものをどうすればいいかなと思ってお伺いしました。다시 간다 강에 지세야 시전을 적어라 봐. 소수지 그저 수도체. 야 지금 년가 여면서 엑스퍼트도 계시지. 다 나가 주기 말해. 말이 세상 그게 밀리 팬도 주고 그러다. 자상가 아니 소수 마침치 매 두스 시린 게 있는 지시 레드 직전에 걸어. 또 내가 매버지 소수야 캐비트 계시지. そこでそういった問題を解決するためにはある種の正しい方法論を知ってそれを実行するということが必要になってくるわけですけれども、もしこのやはり危険性をはらむようなことであるならば専門家にお願いするということをしていかなければならないわけなんです。いずれにしても他の人々のためになるということを願ってそういうことをされているわけですから、そのような態度でやっていただければいいのではないかと思います。Thank you. 今日はいろいろなお話を聞けてすごく嬉しいです。ありがとうございます。先ほどの人とちょっと質問がかぶるんですけど、ダライ・ラマさんはすごくいっぱいご飯を食べるんだなっていうのがさっきお話を聞いてて分かったんですけど、日本の食文化とチベットとではまた違うと思うんですけど、普段どんなものを食べていて大好物は何かなっていうのがすごく気になるんですけど、食べることはすごく元気がつくことだと思うので、元気でいる秘訣とかがあれば教えてもらいたいです。칼라 개박가임에 맞은 게지. ご飯にあまりあれこれの関係違いはありません。料理作ってくださる方に聞かなければわかりません。칼라 가박 가마가서 칼라 심르를 하래. 何が好きかというようなこともあれですけれども、要するにそのものがどれだけ美味しいかと美味しければ大好きですし、そうでなければ。Okay, thank you. Now last question now. では最後の質問の方。今日は法皇様のお話を聞いて本当心が洗われました。ありがとうございました。質問はですね、法皇様が16歳から苦難のですね環境の中で過ごしてきたということで、もし私であれば心が砕けたと思うんですが、法皇様の心の強さのはどこから生まれてくるのかだけお聞きしたいと思いまして、よろしくお願いします。저거 되면요. 날인데 지금은 전에기다. 럽지도 돼야지. 쉬우지 다쳐보다. 아니 간다 또 시슈들이 치신 난가 내봐. 좀 좋아 치신 내죠. 디시 다는 내주는 저도 해서 써서
시부지 죽다도 딱 하면 되고 딱 와서 산다 되고 それは先何度も出てきましたけれども、ナーランダ僧院に伝わるこの仏教の伝統というものの中でのその仏教の教え、その教えは本当に幅広く、そして同時に深遠なるものがあるわけなんです。それが私に非常に多く役立っているということが一つ。それからもう一つは、この虚空が存在する限り、有常が存在する限り、有常というのは命あるものですけれども、私も存在し続けて、有常の苦しみを取り除くことができますようにという、やはりナーランダ僧院の一人の学僧の方が書かれたこの祈願の言葉があるんです。でこの言葉は私は常に毎日いつでもこう唱えている言葉なんですけれども、この教えというかこのお言葉というものは非常に多くの勇気を私に与えてくれるものです。Thank you。ありがとうございました。ダライラマ法王陛下、誠にありがとうございました。それでは本日ご神事をご奉仕いただきました竹駒神社宮司千葉博夫様より一言いただきます。今日は祈り会主催によります神道による東日本大震災復興祈願祭並びに慰霊祭を私どもの竹駒神社と山形県の出羽三山神社合同でご奉仕をさせていただきましたが、この慰霊祭祭典にあたりましてダライラマ法王14世芸家をお迎えして出航できましたことは我々にとりましても大変光栄なことでございました。特にダライラマ芸家様には神道にも心を寄せていただいて、今日の玉串拝礼でも日本の神道の作法でお参りをいただいたと、本当にありがたいことだなというふうに感激をいたした次第でございます。今日は会場満杯になりまして、被災者の方あるいはご遺族の方もお見えであったろうと思います。私どもも真心を込めて被災者の皆様方のご復興をお祈り申し上げますとともに、ご遺族の方々の御霊が平安でありますようにお祈りを捧げた次第でございます。今日は式典の後にダライラマ法王14世芸家の尊いお話をお伺いすることができました。私どもは神道でありますから、神道の立場からお話を聞かせていただきましたけれども、皆さんも同様だろうと思いますけれども、仏教の場合は意外と難しいことでごまかされてしまうっていうか大変失礼なんですが、わからないような回答が結構あるんですけれども、ダライラマ法14世芸家のお話は本当に我々素人にも分かるようなご法話をいただいて本当にありがたいことでございました。中でもやはり困難な時であってもですね、やはり前向きに勇気を出して一歩を踏み出しなさいというそういうお言葉もございました。被災された方々にとりましてもですね、ぜひそのお言葉を胸に刻んでこれからの復興のために努力していただければありがたいかなというふうに思います。私ども神道の場合もですね、今回の復興にあたりましては神社が避難所になっておりましたので、全国の神社から支援物資を私どもいただきまして、そういうところにお届けもしましたし、またその他の避難所にも届けました。またそういった物資の中には日本人だけじゃなくですね、外国からもたくさん物資をいただき、市町村に届けたわけでありますけれども、そういう
国民同胞っていうんでしょうか、みんなで助け合う、そういう気持ちが今回若い人に特に生まれたことは本当にありがたいことだなというふうに思います。またいろんな行方不明者がありました。そういった中でもですね、自治体の職員、警察官、消防団、いろんな方々がお手伝いをいただいて、本当に寝食を忘れず、捜査に当たっていただいたことも記録に新しいところでございます。私どもはそういったことを経験しながら、日本に生まれて本当に良かったなというような感じをいたしております。どうか今後とも皆さん、それぞれの生活再建がこれから待ち受けると思いますけれども、今日のお話を糧にしてどうぞ一歩前へ進んでいただければありがたいと思います。本当に、ダライ・ラマ法王14世芸家のお話に心から感謝申し上げ、御礼のご挨拶に変えさせていただきます。本当にありがとうございました。それでは本日最後に2014祈りの会川上弘子代表が改めてご挨拶申し上げます。本日は皆様本当にありがとうございました。神道を世界に発信するというその動きをさせていただいている中で、ASEAN 諸国の方々との交流、その中でベトナムの商工大臣からこのダライ・ラマ様のご縁をおつなぎいただきました。本日こうして祈りの会が実現いたしましたことは、ダライ・ラマ法芸家のご指導、そしてダライ・ラマ日本事務所代表ラクパさん、本当にありがとうございました。と同時に、宮城県神社町長でいらっしゃいます竹駒神社千葉宮司様、そして山形県神社町長でいらっしゃいます出羽山山神社尾形宮司様の共にのご指導をいただきましての本日の満席となりました。本当に本当に皆様ありがとうございました。今日のこの時間をどうぞ東北の皆様が心の支えとしてこれからの歩みを一段と力強く一歩一歩ゆっくりであったとしても歩んでいただけますことを心から念じております。今日のこの出会いをさらに広げていただきたいと思っておりますし、それぞれの方々の生活に夢と、そして希望と、そして力強さをどうぞお持ち帰りいただきたいと思います。本日は誠にありがとうございました。Thank you.